かりますかね、はい、あまり答えじゃあ言わない、はい、広下投手も分かりますか、ボールの縫い目の数って分かりますか、またあの教えてあげてくださいまたじゃあそれをですね、あのボールの縫い目って皆さん分かりますか、公式のこう縫い目があるんですけども、それの数をそれぐらいかなと思う数を、あのプラカードかかっている方は皆さん書いてください。じゃあ今の待ち時間の間に先ほどの方参加賞があるそうなんで、あのプレゼントもらってない方でお願いします。トラさん外れた方書きましたかね、マジックまた皆さん貸してあげてください。このあとちなみにボールの縫い目は基本ですか。あ、そうですね。あ、言いにくいですけど、ね、言いにくいですか。あ、ちなみに、はい、都市で年齢関係で言うと木下一個です。あ、一個上なんで、はい、先輩にはそれは言えないですね、はい、あ、僕も知らないです。知らない、はいはい、僕も知らない、聞いたことないです。はい、あとちょっと調べたんですけど、ボールのグラム数ってありますか、ボールの高級のグラム数。俺もこれ全然知らなかったんですけど、はい、あ、まあ、ざっくり分かります。ざっくりどれぐらいですか。ざっくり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 500グラムぐらい。ざっくり僕もこれぐらい、本当に僕は700グラムぐらいかなと思ってずっと野球してたんですけど、結構わからないですね。そうですね。ひどらくどれぐらいですか。まあ、ざっくり、はい、140ぐらいじゃないですか。あ、そうですね、なんか142、3グラム、まあ2グラムぐらいからね、なんかちょっと6グラムぐらい幅があるそうなんですが、140ちょっとぐらいらしい。思ったより重たいですけど、測ったら軽いんですね。ちょっとこれを僕もびっくりしました。なんかもっと重たい、なんかこう鉛を持って投げてるような感じ。ボールの縫い目の数のヒント、プロ野球選手の背番号で言うとどうなんですかね。コーチとかになりますか。もうちょっと行くんじゃないですか。もうちょっと上の方なんですか。どういう背番号で言うと、背番号ついてる方おりますよね、その背番号。いるとは思いますけど。いますよね。はい。いますかね。じゃあ、かけましたかね、皆さん。かけましたか、いきますか。かけてない方いますか。かけてません。まだ。じゃあ、何か数字を3桁でいきましょうか。ヒントですね。ヒントですね。3桁、ヒント3桁ですね。3桁もそうです。3桁。3桁のグラム数をお願いします。いけますか。じゃあそれでは、上にかけている方は上げてもらっていいですか。はい。いいですね。いいですね。いいですね。3桁いいですね。正解はじゃあ福永投手からよろしいですか。はい、そうですね、何かおられますね、はい、正解は108です。あ、108個の方、108個の方前に来ていただいてもよろしいですか。どうぞ前の方に。あー、ボールボールの縫い目の方。じゃあ選手の方からいいですか。プレゼントどうぞ。今回お二人にちょっと素敵なプレゼントをご用意しておりますので、はい、まずは福永投手に小田さんから、はい、すいません、ワークセンターレモンで作ってる生うどんになってます。おめでとうございます。頑張ってください。頑張ってください。じゃあ原田さんから、はい、どうぞ。木下投手、これレモンワークスで作っている招き猫クッキーになってますので、おめでとうございます。また来シーズンのお二人の活躍を記念いたしまして、皆さん大きな拍手を。ありがとうございました。ご出演ありがとうございました。